ないけど6時からもう朝めっちゃ朝もうめっちゃ朝早くてからだからそう今日はお仕事でしたよ。可愛いでしょ。え今日のさなんかもう巻き取れちゃってるんだけど今日のさ巻き結構好きでさウェーブなんだけどさミックスのウェーブみたいな感じでめっちゃ可愛いんですよ本当に本当に。今日めっちゃ可愛かったけど巻き取れちゃって悔しい。これはこの服はプレゼントでもらったよ来たんですよ嬉しい。今日またプレゼントが届いてたんだね。開けよう開けようって思ったんだよ。一回コメント読もう。一回読んでないから。おはよう。カナウだよ。実家じゃないよ。フラペチノさんありがとう。ハンバーグを板にジューってするのなんかうん潰すこうやってジューって。そう昨日の昨日配信したんだけど夕方ぐらいに昨日は昨日まで静岡にいて学校の文化祭行ってき自分の学校のね文化祭行ってきて友達とで爽やか行こうと思ったけどなんか75分待ちでさすがにもう家帰る時間もあるから待てないってなってまあビッグドン行ったんだけどで帰ってきました。あ嘘どこでもドアで帰ってきました。ここまでかんさんありがとう。今日もいいねインプレッション今日おしゃれしてる。実家キャラっても意味わかんない実家帰ってただけだし早いでしょ。そうなんですよ。そうジュニアさん似合うありがとう。かわいい。ほんとかすみん止めたのかも。いやかすみんのことはよく止めてましたよ。みんな止めてたよ。こういうのってなんか話しづらいね。難しいんだよね。話しづら。えすごっ。待って一回この手もご覧に来てた。カシャって開けたら髪虫がいたとか。ミュージックビデオ撮影。ミュージックビデオ撮影でも選抜メンバーじゃないよ。ミュージックビデオ撮影じゃないよ。ミュージックビデオ何のあ言うたやつ。え言うたやつのミュージックビデオなんかなんどうなったのなんかまだ何も言われてないよ。ええうちあるよねおもろい。全然何も分かんなくてやけに早い仕事。そう早かったですよ。あ、早かったよ。しんちゃんありがとう。ハードジュニアさんもありがとう。そう昨日は新幹線道夜の新幹線で帰ってきたんだけど夜本当は半ぐらいにこっち着く予定だったの。12時半あ11時半かでもなんか遅延しちゃってで着いたのが結構遅かった。12時ぐらいに着いてそう遅かったですね。あ、嘘、どこでもドアです。好きになりそう。なんで好きになってくれないの。ミキヤク、やっはー、こんばんは。エイドル散歩ありがとう。配達措置違うよ。え、今日さ、めっちゃおもろい。なんか朝、そんぐらいの時間に出て、支部配達をしてる人がいて、なんかさ、昭和にタイムスリップしたかのような、新聞配達の、なんか帽子とかさ、斜め掛けのちょっと、なんかボロボロな感じのさ、バッグとかさ、自転車とかもなんかめっちゃなんか昭和の、なんか昭和とかなんかそういう時代で見たことあるような新聞配達の方がいて自分タイムスリップしたかと思ってびっくりした。元気。東京雨すごすぎて。え雨なの。自分広島雨降ってなくてちょっと寒かった今日風が。元気だよ。ひがなおさんぱありがとう。朝からはがめてて偉い。やったー。もうこれからも頑張ろう。ひがなおさんありがとう。服でもさ手紙が入ってない。入ってた。手紙が入ってた。うち2回目ぐらいプレゼント受け取れなかったの。なんでダメだってプレゼント1万円超えたから。なんでじゃあそれどこやったの。じゃあどこやったのそれ。一旦どこやったの。返して普通に返してほしい。なんで1個ぐらいいいよ。最悪じゃん。結構最悪じゃない。普通にさならさ、なんか、預かるとかじゃなくてさ、普通にさ、一旦さ、なんかさ、くださった本人に一回返した方がいいね、普通に。え？美学ありがとう。エンドラさんありがとう。え？変装されるの？一緒に着る。ありがとう。キッチンさんありがとう。めっちゃ嬉しい。サイズ合うよ、めっちゃ。自分めっちゃ着てるよ、普通にみんなの。M とかめっちゃ着る。みんな、でもなんかなんならもうファンの人がくれたもので生活してる自分。普通に。
やすはたありがとう。そう、文化祭いいでしょ。斜め文字よ。そしたらそう、誕生日ペグのハンバーガー、それな、爽やかマジで行った方がいいよ。どこにも私が、そう短い方だけど、なんか自分の地元の方はめっちゃ短くて、もともともう平日とかの結構空いてる時間に行くと10分も待たない時とかあるから、75分でも長く感じちゃう。あの場所選んだ方がいいよ。静岡行って、あの爽やか食べるし、結構なんかその大きい道の通りとかあとめっちゃ混んでるから、場所選んだ方がいい。おすすめはどこだろう、でも富士宮とか、あ、高岡か、高岡とかは本当にあの空いてるからおすすめ。平日とか行った方がいいよ。みんな休日は爽やか混んでるしね。普通に静岡の爽やかで115分待ちで、普通にチケットを取ってから静岡の街探索したもん。まあそういうので良ければいいけどね、まあ、スーパーは嫌だよね。ちょっとどういうこと、あ、プレゼント今日そうさあ発送しておきました。スニーカーあそこにしました。5センチアップ、え、やった、荒口さんありがとう、楽しみにしてるね。 T シャツ気に入るかな、え、 T シャツ見たい。ちょっと一回見よう、言ったやつそうあるんだよ。あ、確かに風見ないと買いに行かないのやと話がいい。これからまたしたら怒るからね、怒る。え、それな、キッチンさん、レモさんありがとう、いりますか、え、チーカーの T シャツ欲しい、もう何でも欲しい、嬉しい。そこどこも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 ど6月かな、昨日雨で遅延した。いや雨じゃないの、遅延した理由が。みかこはたありがとう、あ、きのこのかぽさん、やっほーとかなくて、いや、やめてないよ。どこにも電話帰ってきたの、今日の朝5時ぐらいにガチャって。やった、しーちさんあたりがとう、ゆたりさんの短いやかさみとりちゃうご、それはキッチンさんありがとう、お花嬉しい、お花ありがとう、やった、キッチンさん嬉しいプレゼントもらった。ちょっと待って、一回 T シャツ見よう。なんかさ、結構さ、プレゼントめっちゃ嬉しい、プレゼントめっちゃ嬉しいし、なんかその中に入ってる手紙がめっちゃ嬉しいんだよね。え、やばい、え、あっておもろいんだけど、やばい、待って、こういうの大好き。これ絶対ミューポン欲しがるよ。ちょっと自慢しよう、レッスン着で着ててミューポンに自慢する。ミューポンね、結構ね、こういう面白いもの好きだからね、あのねめっちゃね、こういうの欲しがるの。ミューポンに自慢しよう。キッチンさん、ミューポンが昇格した時送ったらめっちゃ喜ぶよ。これやった、嬉しい、ありがとう、絶対使おう。かゆい、足がかゆい、今日無比塗ったのに足がかゆい。おばあちゃんち、ひおばあちゃんちに寝転がってたら蚊にね食われたんですよ、刺された、かゆいよ。一億パーセント、そうそうそうなんだよね、スーパーカブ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 って何、スーパー昨日ヒーターン、ノアちゃん、どういうこと、どういうこと、どういうこと、ちょっとなんかタイムスリープ、そっから恋が始まるんだねタイムカプセル。大輝ありがとう、リさんありがとう、タンクトップで短パンでボロボロの自転車なら完璧え、なんかでもめっちゃなんかなんかさ、なんかさ、なんだっけ、あの花、あの花の作家で君とまた出会えたらの映画の中に出てきそうな感じのやつだった。なんか服装とかも結構ボロボロ系でガチやんと思った。リさんあとありがとう、爽やかなバグ、それだ、俺キャニーでリさんバグ、え、嬉しい、それめっちゃ褒め言葉だよ。どうしたの、あ、アキーノさんだ、大丈夫、こんばんは、ちょっと今足かゆいからさ、あ、水虫とかじゃなくてさ、あの足の甲が、足の甲になんかおばあちゃんちに寝転がってたら足の甲蚊に刺されて2箇所、え、もうなんかいろんなとこ刺されておばあちゃんちに 寝転がってたらマジでかゆくて、まあ田舎だから結構いるんですよ幽霊、あ、幽霊じゃなくて蚊が、だからちょっとめっちゃかゆくて、もう、叩いとこ、叩いたらね、なんか痛いの方が勝って痒くなくなってね、叩かなくなるんですよ。ヤッホーキムさん、え、没収された1万円超え、シャツある、え、なんかワンピースが没収された、変装される、普通にさ、これ変装されなかったら普通にさ詐欺だよね、普通に返却した、美味しくいただきました、1万超え、変装される、変装される、え、破棄される普通にありえないから、あの変装してください、普通に考えて、破棄はやばいよ、普通に破棄したらやばいよ、普通に、普通に破棄は犯罪だよ、
しい、リさん連没、あ、違う、ありがとう、プ現金化してるとか、え、最悪じゃん、返却書きさ、え、返品されない、連絡が来る、最後は、いや、散歩ありがとう、わしも募集された経験あり、なんか戻してくれればいいのにね、なんか分かんないもんだってあるじゃん、なんか、なんか本当はさ、1万円超えてなく売っててもさ、本当は1万円超えてたとかさ、あるけどさ、普通にさ、マジで分かんないこととかもあるからさ、一旦さ、連絡とか返送してくれればいいのにね、返品してくれればいいのにね、送り返す、あ、そうなの、送り返すの、よかった、最後は、いや、散歩あり、あ、だるまありがとう、9999ならセーフってことかな、1万1000円までだよね、条件、1万1000円税込みってこと、なんで1万円じゃないの、1万1000円税込み、1万1000円ってことよくわかんないけど、空がいにさん、誰もありがとう、さっき どういうこと、いい、ね、ひつーちゃん電話に出ないと返送されないときあるよ、だって非通知も出てね、え、自分非通知からでも買ってきたらこれから出ようかな、今まで出ないようにしてたけど出ようかな、もしかしたら自分が誰かにあげたプレゼントかもしれない、嘘誰にもあげたことないけど、ミューポンがなんかうちにプレゼントあげたりとか意味わかんないこと言ってた、普通に直接くれればいいのに、なんかミューって名乗らないでプレゼント送って反応を見たいとか言われた意味わかんないよね。あ、そうだ、ミューポンにうちもね、お土産買ってきました。なんかミューポンがうちにお土産買ってきてくれたと、あの、風の噂で聞いたので配信で。自分も買ってきましたよ。しかもなんか子供用の箸くれたから、ちょっとうちも箸で返そうかなと思ったけど、やめた。なんか箸1000円した。あ、1000円したとか言っちゃった。箸めっちゃ高くてなんか、1000円超え普通に。どういうことって思った。普通になんかめっちゃ高級箸みたいな感じだった。売ってたのが。それしか売ってなくて。だから、可愛いものにしました。ミューポン喜ぶと思う。あと普通にね、抹茶のお菓子買ってきた。七屋あるじゃん、静岡の抹茶七屋のお店のお菓子とかと、抹茶のココ買ってきたんだけど、リアチューがさ、抹茶好きじゃん、あ、サチも好きじゃん、だからあげようと思って買ってきたんですよね。受け取れないんです、返すか実際どっちかします、聞かれる、あ、そうなの、返すがいいよね、だから届かないのか、文化祭早い、文化祭早いね、うん、でも本当に自分が参加した文化祭が昨日の学校、自分の学校の元学校の文化祭が初めてで、なんか去年、あ、一昨年か、自分が高3の時の文化祭はあったんですけど、自分たちは飲食ができなく禁止で、あの、コロナだったから、で高1高2はまず開催できなかったから、文化祭が、でも飲食系、なんか自分結構いろんなところ来るらしくて、アイス屋さんとかクレープ屋さんとか富士宮焼きそばとかいろんなの来るらしいっていうのは、なんか前のもううちらが高校入る前に聞いてて、それを憧れてたけど、結局高3でなんか飲食ダメだけど文化祭できるようになって、なんか迷路とかだけやったんだけど、この今回ガチの文化祭に参加したの初めてで、ドラマで見るような文化祭ね、すごくてみんな気合入ってて、なんかいいなって思った、これを現役で体験したかったなって思って、でめちゃ仲いい子がなんか、まあ、来なかったんだけど、その子に LINE したら、その子がなんか、私なんか絶対それを見、そのみんなが文化祭楽しんでるところを見て恨むと思うって言ってて、確かにと思って、自分じゃできなかったのに楽しんでるから、私性格悪いと思うけど恨むと思うし、ちょっと結構悔しいから、なんか行けないって言ってたなんか嫌な気持ちになるって言って、確かにそういうこともあるのかと思って、でも自分は結構ご飯売らない文化祭も楽しんでた、勝手に、まあ、自分は楽しんでた、普通にクラティ係だったなのに自分の意見採用されず悲しかった。プレゼントで生活できるようになるよ、え、プレゼントで生活したい、でも今も結構なんかプレゼントで生活してるよ、あの、だいたい服はみんながクラサとプレゼントで着てる嬉しいです、ありがとうございます、こんばんは、ヤッホー、あ、これダースさんがくれたやつ、めっちゃ可愛い、これいいですね、めっちゃかなりプレゼント送るか、1万以内で欲しいものいろいろあげて、欲しいもの、欲しいものか、めっちゃあるんだけどね、なんだろうなんだろうなんだろう、服はマジで欲しい、なんでも欲しい、あ、ジャージとか、あ、
え、自分最近ノルディのジャージにハマってるよ。ノルディのジャージ収集にハマってる。今紫狙ってるんだけど、紫欲しくて。なんか白、自分は白持ってるじゃん今。結構 X とかであげてる白。あれなんか最近着すぎて、なんかこれしか着ない人みたいになってるから、紫今買おうかなってめっちゃ考え中。ノルディのジャージ欲しい。あとなんだろう。え、なんか足にあざできてるんだけど。めっちゃでかいあざ。え、なんかぶつけたんかな。今気づいた。痛いですね、なんか。あざ。かわいそう、自分の足。あと何が欲しいのかな。わかんない。服がめっちゃ嬉しい。なんでも、めっちゃ、てか、なんでも嬉しいんだよね、普通に。爽やか、全然待たない。やっぱ田舎最高。回転寿司みたいに予約できひんの。え、できない、予約は。その場行って、発見してからどっか行くことはできるけどね。順番終われるまで。でもなんか、電話番号とか登録して、なんか、あと何分待ちとか見れるから結構いいかも。すぐ食べれるし。なわけないでしょ。元気かねたから。どこ？イオンの爽やか。イオンの爽やか。浜松に近いさ、ニューヨーク。あ、さ、浜松は確かになんか、横浜じゃない。名古屋の人たちが来そう。みんなそこに。こっちの方おすすめだよ。え、マジで富士宮とかめっちゃ空いてるからおすすめ。ほんとに誰も来ない。焼きそば食べたい。富士宮焼きそば食べたよ。文化祭で食べた富士宮焼きそば。久々すぎて。めっちゃ美味しいんですよ、富士宮焼きそば。本当に美味しい富士宮焼きそば。なんであんなに美味しいの。イカが美味しかったね。友達と2人で半分こした。あとアイスも食べたりしたかな。1万1000円以内なのに。え、それさ、電話来たらさ言ってみればいいじゃない。1万1000円ですよ、渡してあげてくださいって言って。本当に欲しい。大輝ハートありがとう。あともう1個食べます。嬉しい、お手紙嬉しいね、やっぱ。お手紙も何でもプレゼント嬉しい。やばい、かわいい。え、これは何だ一体。ちょっと後でこれ一回出してみよう。ちょっと見えない。ボンジさんありがとう。定価が違うのか。確かに。え、わかんないよね、定価とかね。こんばんは。やばい、荒吉さんありがとう。ボンジさんありがとう。ボンジさんありがとう。やばい、コメントが。山下さんありがとう。人だったでしょ。サイズ何サイズ？お洋服は M。 え、でもなんかズボンとかは S かも。足短いかな。上は M で、ズボンは S。靴は23。かな ?22.5 か23ぐらいかな。山下さんありがとう。寝ぼけて帰りたい。山下さんありがとう。立ち返って山を踊って。やばい、楽しい。大ミエさん楽しみにしてるね、会えるの。さあ、お疲れ様でした。お疲れ様でした、皆さん。山下さんありがとう。うわぁ、それ系のやつか。ミューポンに自慢。そう。ミューポンに自慢。ミューポンが欲しがっても知らないよ。ミューポンめっちゃ言う。マジで欲しい。本当に欲しい。ちょっと、もらいたいんだけど。ミューポンの可能性さ、結構合うね。ひいおばあちゃん元気だった。ひいおばあちゃん元気だよ。ちょっと待って、充電か。ひいおばあちゃん元気でした。でも2人いるんだけど、入院してる方のひいおばあちゃんは病院の面会時間があって、それで会えなくて、でもう1人の元気な方のひいおばあちゃんはいつも行ってる方ね。いつも行ってる方は普通になんか楽しそうだった。楽しそうな人生を送ってて、楽しそうにいろいろ話してくれた。なんか最近のこととか、最近なんかおじいちゃんが、おじいちゃんおかゆ食べるんだけど、あとおかゆ食べるからおばあちゃんと食べるものが違うからなんか余っちゃうとか、そういう話を楽しそうにしてて、なんかおばあちゃんがそうやってなんかたくさんお話ししてくることってあんまないから、もう嬉しくて、なんか自分も嬉しくて、もうやっぱおばあちゃん大好きで、その後話疲れておばあちゃん家で寝てて、そしたら足に蚊に刺された。蚊に食われた。僕はやだよ、コピー用紙に印刷。え、嬉しい、何でも嬉しいよ本当に。蚊に食われるっていうの、そう、蚊に食われた。蚊に食われるっていう、え、言わないの、蚊に食われる。かゆい。新配達の人に乗ってるバイク。え、バイクじゃないの、自転車なの。めっちゃ、しかも古い自転車みたいな、昔の人が乗ってそうな自転車だった。すごくない？やっぱりコメントが追いつかない。バイクできない人はチャリなんでしょ。そうなの、運転できないのかな、免許ないといけないのか。キャーシーさん、ハタありがとう。ダニじゃない、え、ダニじゃないか。おばあちゃん近いいっぱいいるんですよ、田舎だからね。ずっと窓開けっぱなしだから、無比をしたんですよ。返されたら爪でバスの跡をつける。あ、つけるよ、ペケペケつける。足の作業全員昇格してくれて、それな、田舎幽霊いがち。幽霊いません。おはよう。
なんか一昨日ぐらいに電話した。ちょっと場所違ったじゃないですか。昨日は普通に家だったけど、一昨日バーベキューした日はひいおばあちゃん家でしてたから、ひいおばあちゃん家のお部屋で配信したけど、結構薄暗くて怖かった。自分いつもはそこで泊まってるんだけどね、ひいおばあちゃん家泊まるとき。え、バツつけるよ自分。田舎だもん、田舎人。そしたら通なんか行くんでしょ。そうなの、山本さんピースピース。でもたまにプレゼントが行方不明になるってことがある。どういうこと。もそれもらいたい人がもらってんじゃね。かゆいとこバッテンにしない。かゆいとこバッテンにするよ。かゆい、もうかゆい。ツインテパンチやった、嬉しい。トムトムさんありがとう。ワンピース貸したとこ自慢切るわけ。え、それ返品する。まずお店に。かなり皆さんメルカリに出されたら大変。確かにめっちゃ嫌だよねそれ。着てみては。だから神奈川サイズは無理だな。こう調べる受け止める時間かかる。あ、そういうこと、そういうこと。だからか。ワンピース着る。ワンピースめっちゃ着るよ。ワンピース嬉しい。一枚でさ、ダボって着れるから夏とか結構いいよね。定価が一枚で返せる。そんなことあるの？全員抜きで1万。え、定価も？え、それ言ったらいいんじゃない？定価で1万ですよ。キャチャがいい金を覚えてもらえる。千流札ステッカーで金が当たった。え、金が当たったってこと？あった、当たった？あった。どっちだ？レシート入れるのもね、僕はちゃんと分割したから大丈夫です。おお、確かになんかさ、思う。なんか確かになんか1万円超えるものもさ、上下別で買ったらさ、セットで買わなかったらさ、超えなかったりするじゃん。単品単品ですごいよね。確かにそれ頭いいね。めっちゃなおさんありがとう。だるま事務所経由でプレゼント送るのも俺それな。ミューポンかわいい。ミューポンに懐かれてるよね。そう、ミューポンもかわいいの。めっちゃもうかわいい。本当にかわいいんですよ。昨日リーチが寂しがってた。どういうこと、どういうこと。もらったの。トーク力高いですね。話が面白いです。え、そんなこと言われたことないからめっちゃ嬉しい。箸ですよとか言う。ゆうなんには。ゆうなん、ゆうなんにはなんか欲しいかな。お土産欲しいしてるかな。 OK さんだ、こんばんは。さんきでは抹茶好きってかわいい子多いよね。ちょっと待って、目が痛くなってきた。乾燥してきた。あ、こうやってたらもっと乾燥するよ。サンキーは抹茶好きって可愛い可愛いな。抹茶に可愛くなる。あ、そう、抹茶に可愛くなる。ステーブ入ってる。嬉しい。東京ガーデンシアターやん。来週で助かったし。え、それな、なんかさ、めっちゃ早くてびっくりした。なんかさ、え、なんかさ、なんか卒業発表とかなんの、なんかあるのかなと思っててさ、でさ、X さ、結構更新してさ、SE のね、楽しみしてたよね。そしたらさ、8周年コンサートの開催みたいなさ、早っと思って。めっちゃ早いやん。いいね、早いって。ありがたい。飛行機とか早く取れるからいいんじゃない。みんな東京ガーデンシアターってさ、え、東京ガーデンシアターってめっちゃ広いよね。キャパめっちゃ広かったもん。自分豆粒だったら、ラサエさん見た時豆粒ではないけど、めっちゃ多いよね。飲食だとそれの小さいから子供用箸でぴったりなわけないでしょ。でかいよ手は。トムトムさんありがとう。マイク先週はコロナ期だったの不幸。そう、中学も中3の時に校長先生が最後の最後に用意してくれるみたいな感じでバス用意してくれて、富士急みんなで行く予定だったんですよ。みんなが受験終わった後なのに行けなくなった。コロナのせいで裏今感じ。そうなんだ。ミスを出したな、今思い出した。どういうこと、ミスを出した。こんばんは。そうかぶってこっち、ね、かわいそうでしょ。かなうたまさんね、がコロナあった。高1入ってもう中3あたりからコロナで、高1入った時にはもう自粛期間の始まりでなかなか学校行かない。高2は学校行くけどお弁当は前向きで食べなきゃいけない。高3も学校行くけどお弁当前向きで食べなきゃいけないみたいな。やばくない？なんか本当は高1の最初はなんか密を避けるために外で食べるのが OK だったの。自分結構外の景色が綺麗で桜とか見ながら食べれたりしたけど、それもなんか高2の頃からダメだって。意味わかんないよね普通に。結構意味わかんないことが多かったですね。こんばんは。行きたくて行けなかったコンサートに挑みます。確かに今日最、今月最初にその誕生、やっほー。え、すごいよね、東京、あ、違う、8周年ガーデンショート、すごいよね。暗闇と、え、違う、暗闇のところじゃないの、結構足、太ももって感じ。そのジャージ1万以内かね。1万以内の気がする。自分1万以内で買ったよ。まあでも上下で別に買ったけど、1万以内で買った気がする。足にはあざ心配、ちょっと見せて。見せないわ。ネット予約できないの？選抜かな。あの選抜入れるように頑張ろう。もっと人気になれるように頑張りたい。人気になりたいじゃん。とにかくできないです。かなも楽しみだ。 IBA さんに会えるのが。次はミューポンの虫にレッスン着。ミューポンに虫のレッスン着、めっちゃ喜ぶよ多分。ミューポンまだミューポン送れないけど、ミューポン好きだからね。虫かわいいよね。
ピースピース。なんかさ、チェキの時もめちゃ気にしてたよ。なんかミュウはなんか虫のシールとか虫が好きだから虫のシールたくさん貼りたいけど、ファンの人がなんか嫌だとか気持ち悪いとか思っちゃうかなってずっと言ってた。だからいやミーフォンが貼ってくれたら何でも嬉しいでしょとか言って話したけど、マジ可愛いよね。来たの？ノーミョどうだった？1.1 万実際に買った金額じゃなくて定価やね。ねどういうこと？ない定価って何？原価みたいな送られてきた感じ？えどういうこと？えあの例えばコーヒーだったらコーヒー豆の値段とかそういう系のやつ。走れないときは選抜メンバー、え選抜メンバーなりたい頑張る自分。定価一つねすごいよね。夏のツアーの旅かと思ったら、ええそれな？ツアーなんか夏あるかと思ったよね。夏通り越した。でもそのために結構頑張るのかな、力入れるのかな。東京からそのために早く発表したのかな。皆さん東京ガーデンシアターでお会いしましょう。うちはあのちょっと卒業しないので、東京ガーデンシアターいると思うんですけど、いると思うってめっちゃ怪しいよね。普通にいるんですけど全然なんで、ね、頑張ります。まだまだもうちょっと、もうちょっとじゃない、何もうちょっとってなんか嫌なんだけど、もうちょっとっていうかいますよ自分は。あと5年くらい、5年なんか思ったより1年があっという間すぎて、なんかすごい。このまま年取っていくのか。今夜おもちゃに送ったのはって俺センスねなんて思ったから送らない。えなんで送って、なんでも嬉しいよ、うちめっちゃなんでも喜ぶよ。タクヤッホーこんばんは、服送りたいので。えなになになに、服送りたい、嬉しい、待ってるよ。正直だね、そう正直だよ、うちは。でもものすごい喜んで送ったが嬉しい。嬉しい、やった。スマプラって何？え待って、え再販の申し込み明日までなの？え今日までかと思ってたんだけど、えどういうこと、うち3日って見たんだけど、あれ今日までかと思った。じゃあ明日配信できないよ、明日お昼くそー、うわー終わる前にしたかった。じゃあ皆さんお話し会待ってます。ここで新婚品なら平気なのにな。新婚品面会時間、そうもう会のリアルの話かもしれない。えそうですよ、こんばんは。あテリーさんプレゼント届いたよ、ここにあります。まだ今ちょっと一瞬手紙だけ見た。元気だよテリーさん、元気なの。えありがとう、なんかアラビアンだ、嬉しい、ありがとう、やったありがとうテリーさん。あお花もありがとう。中身が気になるよね、でもさ見えないんだよね普通に。待って、あやばい手紙がぐしゃってなる。えちょっと気になる、これ何これ。噛まれた、そう蚊に食われた、言います、蚊に食われる、蚊に刺された。荒吉さんありがとう、荒吉さんありがとう。蚊に食われるって、そう蚊に刺されたも言う、食われるも。ばあちゃんと仲良くしてるの焦るよな、ばあちゃん大好き。えなんかすごい、なんか虹がいっぱい降ってきた。虹、何これ、虹電波、何これ。そうおばあちゃんと仲いいですよ、私誰とも仲いい。でもおばあちゃんに言わないで帰ってきちゃった。あごめん、骨の音嫌いだな人いたらごめん。やば、いとこにもバイバイしないで帰ってきた。もういとこは可愛いけどもね、可愛い、もう可愛くて仕方なくてね。実家に帰ってる時安心してください、私実家に帰ってる時ほぼ家族と言いますから。家族と親戚か、めっちゃ仲いい友達か。えそうだ、友達となんかやばい、まで一旦コメント読むわ。方言らしいね。ミーポンから箸のお土産もらいましたか。えミーポンにまだ会ってないんだよ、荒木さん、おっぱいありがとう。無費欲しい、いや大丈夫、全然大丈夫ですよ、自炊はしませんよ。ゆうちゃんありがとう、レンジでゆで卵作れない、レンジゆで卵、えいいね、それ欲しい。ちょっと分割ね、箸を見てかなたを出すのもなかなか、えそれはどういうこと、なんでかな食いしん坊みたいな、違う。特製オリジナルかな T シャツ作ったらレッスン来てくれる、え着るに決まってるじゃん、うち結構読んでるじゃない、全部使ってるよ、結構いろんなレッスン着とかみんなからもらったの。でも最近あんまレッスンないから着てないけど、みんなからもらったやつ普通にあの着てる。なんかさ、まつげパーマ行くときにとか、あとなんだろう、なんかマッサージ行くときとかに着てるよ。あとレッスンの時もレッスン着てほしい、来てほしいって言ってくれた方のやつで送ってきてくださったらレッスンに来てるよ。みんなの来年の話、高めずっとわざと分けて送る技が出るピカチュウです。すっげー8000人規模、すごいよね8000人、やばいよね。疲れたから癒してあげる、やばいよね、
見れるのかな。でも頑張る。テリーさん結婚して、どうしようかな、どうしようかな。でもテリーさんなんか浮気してない？浮気してなかったらいいよ。浮気してたら嫌だよ。やばいとこ、やばいよね。結構すごいよね。黙食、そう黙食懐かしい。グリアリが1万だから8人が張り抜きも、すっごい知ってるもん。だってすごいよね。いやすごっ。私いいんですか、あんなところ。あ、そもそも出れるの、うちら。そう、その話になった今日、いちごとさスタバ行ったんだけどさ、その話になって、たまたまお仕事終わって、終わったらいちごがなんかいて、でもスタバ行こうと思ったらいちごもなんかスタバ行こうとしてて、意気投合して行った、スタバに。トムトムさんありがとう。今日好き見る、今日何曜日、いや今日好きだ。山吹さん、ネモさんありがとう。友達が好きなので連れてって言われすぎる。嬉しい、もう嬉しい。ちゃんから引いたら必ず思い出すというランダムで選べる。え、嬉しい。じゃあそれ運命ってことだね、テリーカーさん。久々の運命。でも東京ガーデンシアターなら友達も来てくれそう、距離的に。東京ガーデンシアター、東京だから来てくれそう。しかも結構祝日だったよね。で春休みだよね。妹も来るし、で妹も来れるし、きっと家族も来れるし、友達も来れるし、親戚も来れるし、楽しみだな。コロナに苦しめられて高校生か。そうなんです、高1からそう仲良くなれない。でも仲良くなれないけど、うちなんか新しい人と友達になるの得意っていう特技があるから、あの入学式で友達になった。入学式で隣の子に話しかけてみた、仲良くなって、その日に一緒にショッピングモールでプリ取った、4人でマジおもろくない、普通にノリで。今日から、今からイオン行くんだけどさ、イオン行くって言って、みんなでイオン行ってプリ取って。青春すぎるね、青春で。そう、かなちゃんまだまだずっとってな、おるよ、大丈夫だよ。全完売ぐらいしなきゃ。頑張りたい。大阪でほら京セラでるってこと、なんで。降りたい。虫のシール持ってた、持ってた。可愛い、ファンのこと気にしてくれるの嬉しい。ミーポン虫好き、カブトムシはどうだ。カブトムシだよ、ミーポン。テリーさん、ネボさんありがとう。うちのクラスはミソ、いいな。誰とかにシールなるやだけど、誰とかシール、ミーポン、おもろ。選抜入りたい、いつか。 OK さん、ハートありがとう。スタッフさんでプレゼントね。確かに、どうやって調べてるんだろう。夏あるのかな。ユーさん、こんばんは。8年までに好き。そう、ラスアイのガーデンシアート行ったよ。なんかさ、ガーデンシアターって聞いたときにさ、あのツイートを見たときにさ、あれなんか聞いたことあると思って、お財布見たら、あ、ラスアイかと思って懐かしくなって。こっちのね、多分あのスマホ、2代目のスマホの方のアルバムが、なんかスマホでは、こっちでは写真消したのに、こっちでは残ってて、こっちに残ってた。そう、懐かしいと思ってあげた。ツアーしたいね。商品原価アプリだから調べられるよ。そうなの、それ調べてるの。ダースさんありがとう、音符嬉しい。チーカー組、一番しなきゃ分からなきゃで、元気するのがイベントで考えたりする。で、明日が最後、明日が最後ってこと。プレゼント送って、チーカー何いらないって言われたら、ショックが心配って。え、うちいらないって言わないよ。何でも嬉しいもん、何でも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 嬉しいです。明日までか、走り時計ってくる。それなら嬉しいよね。スマブラか。服欲しいなら好きなブランド言っとけば。好きなブランド？え、自分、やばい、もう好きなブランドわかんない。どのブランドがおすすめ、みんな。どのブランドがおすすめですか？好きなブランド？わかんない。うちお洋服さ、いつもママに買ってもらった、しまむらで買ってもらった、しまむらで買ってた。まあ、ブランド、好きなブランドは、わかんない。何がある？なんかさ、ファンの方がさ、ブランド名をさ書いてくれるのね、手紙に。なんとかのこの服とか調べるもん。あ、こういうブランドがあるんだと思って、めっちゃ可愛いと思って、普通にカート入れちゃいそうになる、いろんな商品を。ブランド？うち本当にブランドが無知すぎて何も知らないから、マジで嬉しい。どういうこと？ちょっとやばい、眠くなってきたかよくわかんないこと言っちゃう。ブランド無知だ、マジで何も知らんから、逆になんかみんなから教えてもらってて嬉しい。
ラスアイオーディオライブ会場からの帰りの、あ、なんかね、見た見た見た、それ最初にタピオが先やろうと思った。え、それな、なかなかないよね、うちら。おっさん、なんとかテネシって T シャツ着てめっちゃ笑った、スロークロ。え、嬉しい、何でも嬉しい。あ、でも面白いな、面白いな、なんだ、面白いな、どういうことどういうこと。シオリありがとう、マイク、マイク、これ虹かと思った、マイクありがとう。プレゼント出せばいいやん、服と靴とアクセサリーだよ。え、出したい、ちょっと待って、一回やめ、え、出したらさ、出したらさ、結構さ、ごてるんだよね、部屋が。え、すごっ、え、なにこれ、え、かなえにコスプレ送ってくれたってこと。この袋開けたい、中の袋。え、何のコスプレ、何のコスプレ、え、何のコスプレ、え、気になる気になる、ちょっと開けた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 いけど、ちょっと待って、開けたいけど、ちょっと待って、一旦コメントが、コメントめっちゃ時差あるよね。え、それのお題は楽しかった、今日の3時まで、あ、そういうこと、あ、そういうことか、あ、そういうことか、そういうことか、そういうこと。加藤さん、ありがとう、山吹さん、ありがとう、無事そうで、それな、コメントやばいよね、結構、ごめん、なんか、え、来てるよ、してないです。ゆうちゃん、ありがとう、かなおさん、見た見た、マジで、ああいう、ああいう、あの、うち、あの、将来の夢は、決まった。あの、学校の、学校系のミュージックビデオに出ること。うちはね、めっちゃ憧れてたんですよ。ああいう、なんか、ああいうのめっちゃうち好きで、学校で、のミュージックビデオみたいな、結構めっちゃ好きで、なんか、イコラブとか、そういう系のグループも、もう教室とか使う系は、もう全部キュンキュンしながら、学校の雪道とか見てた。ぐらい好きだから、本当にめっちゃこういうの好きで、なんかいつか自分も出たいなと思って、教室系のミュージックビデオ。やばい、こんなにできて痛い。加藤さん、ありがとう。俺の旦那のイチゴと、カナエの妹のカナエが仲いいとか、あれとかすぎる。え、なんでなんでカナエはさ、旦那じゃないの。トムトムさん、ありがとう。趣味はなかった。リアチに、途上、同情としてください。渡しません。私がもらいます。テレさん、浮気してないので結婚決まりです。本当ですか。ゆうちゃん、誰もありがとう。リーチも家族。それな、わしも仲良くなってプリ取りたい。え、みんなでプリ取ろうよ。タイ人と仲良くなる。そう、タイ人と仲良くなってるし。東京ガネシアター、僕は。え、来てよ。ピースピーガネシアター、マミーさんも来てほしい。え、それな、キッチン散歩ありがとう。ラスライ誰が好きだった。え、なんかその時は、モーナちゃんにハマってて、なんか、ハマってた、なんかめっちゃ可愛くて好きだった、自分、その時はね。その時はなんかおかしいけど、その時めっちゃ好きで、今も好きですよ、もちろん。ラスアイね、え、なんだろう、え、なんだろうね、なんかさ、でもさ、結構さ、なんかお姉ちゃんが見てた記憶ある、ラスアイのあの番組あったじゃん、あれをなんかお姉ちゃんが見てて、デジモン見始めたのかな、でなんか友達が、友達も好きで、先輩、先輩も好きで、めっちゃそのラスアイの話してたんだよね、懐かしい。クラウドに保存されてた、なんかこんばんは、あ、キョクさん、ありがとう。そう、クラウドに保存されてた。今年はリボン。カヤのカーパン、ありがとう。リボンっていうブランド？島村？そう、僕はアルマーニなら聞いたことあります。カヤのカーパン、ありがとう。エピヌって何？エピヌ。やばい、本当に恥ずかしい。何？とか言って恥ずかしい。エピヌって何？って。本当に何も知らないの。もう。サボンの、入浴剤のお店しか知らない。あれ、サボンで入浴剤だっけ？パックか。もうそんぐらいしか知らない。本当にやばい。ラッシュの入浴剤とかなら知ってるよ。もう服のブランドじゃない。ハイブラ界隈にはならないでほしい。え、ハイブラ界隈って何？ハイブラ。え、ハイブラのなんか、ここにさ、ミュウミュウのピンつけたりとか。すごいよね。あれめっちゃ欲しいけどさ、めっちゃ欲しいけど値段見るとさ、なんかさ、え、なんか、服10着ぐらい買えそうとかめっちゃ想像してさ、買えない。なかなかああいうの。ならないですよ。私はまだまだ程遠い。好きな色や形されたらいいんじゃない。難しい。でもこういう服好きだよ、自分。メリージェニー、すごい、なんかみんなありがとう、教えてくれて勉強しよう。コスプレ、吉川さん、パン、ありがとう。かんちゃん、ありがとう。とひろっちさん、おはよう。コスプレっぽく見える、ちゃんとしたお洋服。ちゃんとしたお洋服なの。ちょっと待って、一回見たいけど、ちょっと一回ここら辺片付けたい。なんか置くところがないんだよっていう事件だから先も出してない。
一旦この辺がちょっと散らかってるわけじゃないけど、ちょっとなんか物が多いから一回片付けようかな。一回学校系短くみでめっちゃ好きなんだよね、学校の屋上。わかる、そういうのも好き。いつかきっと出る、頑張る。瀬戸田高校での撮影。瀬戸田ってどこ？そうなんだ。トルトさん、私が7月にしか販売されてないの。え、なにそれ、気になる気になる、かわいい。ありがとう、でも頑張る。カビパルさん、嬉しい。花だれのドラマ MV って3期生リメイクする。え、確かにリメイク版やりたい。本当にラスは受けなかったの。え、ラスは受けてないね、自分。ラスは、ラスは、あの何番対戦お願いしますのやつ。あれさ、結構きついよね。でも自分がさ、もしさ、自分がその立場の人間だとしたら結構きついもん。それで奪われたら、その座を奪われたりさ、したら結構うーってなる。もうやだって。あえてなんかたくさんいろんな方泣いてたじゃん。その気持ちめっちゃわかるかも、わかるかもとか体験したわけじゃないけど、かわいそうだよね。オーディションのテレビ番組からか。そう、吉川さんありがとう。ペンライトラスよろしく、懐かしい。うわ、お姉ちゃん、え、なんだっけ、なんでだろう。なんかすごいね、一時期ドハマりしてた。一時期、うん、そう。トゥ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 、ポジション欲しいな、ラジオ欲しいて、楽しく、うん、すごい懐かしいな。バンドワゴン好きだった、曲がね。カラオケで絶対歌ってた。普通になんか曲好き。荒吉さん結婚しません。だって眠いもん。じゃあ眠くなかったらいいけど。ピースピース、こんばんは。今日もかわいい。嬉しい。5万円の服1着買うなら5000円の服10着買う。え、うん。スイちゃんに合ってる。嬉しい。ありがとう。こんばんは。嬉しい。生膝？やばい、映ってるの？え、映ってないかと思った。なんか山盛りになってるから。昨日誕生日で20歳になりました。やったー、直太郎さん20歳、私が言えた。ダスリン、あ、なんか聞いたことある。え、なんか聞いたことあるよ。え、嬉しいのに、嬉しい。欲しかった、欲しかった。じゃあさ、その値段分のところをさ、ちょっと袖とかでもいいから値段分をちょっと切ってでも欲しかった、絶対に。認めて嬉しい。エトルさんありがとう。面白い。こんばんは、ヤギさん。プロ野球から出したことないです。クラフェスの大会出てたね。やばくない？え、アイライフの候補生さんとさ、前後じゃん。え、つまりさ、会える、見えるってこと？つまりは、やばくない？激アツ。必ず空いたら指名されて、それな。弱そうだもん、自分。ミキから知らない。こんばんは。高級品でしか着ない子にはならないでね。元氏はそんな感じで遠くに行ってしまった気がしたから。え、そんなことないよ。高級品ね。うちのいとこが、結構いろんなアイドルが好きなんだけど、なんか高級品着てると、なんか今その空がうねつさんが言った感じで遠く感じるし、なんか冷めるって言ってて、あ、そうなんだと思って、気をつけようと思った。一時期応援してたんだよね。そうなんですよ、今白好きやけど。うち香水ずっと白使ってるよ。え、白、え、高校の時に誕生日でもらってからもずっと白使ってる。え、めっちゃ好きなんだよね、白。え、マジでいいよね。なんか本当にめっちゃ好きで、もう永遠に使ってる白。白を永遠に使ってますよ。最近は使ってないけど。永遠に使ってるとか言っていて。白めっちゃ好き。匂いが好き。金木犀？ホワイトリリー？サボン？なんとも好きですね。白。あと、普通にジルスチャートの、なんか、匂いがわかんないんだけど、ハンドクリームめっちゃ好き。ピンクの。上になんか宝石みたいについた。あれの匂いがめっちゃ好きで、あれの香水欲しいんだけど、高かったんやね、結構ちょっと普通ぐらいか。トムトムさんありがとう。ペンライトドスリーもいいよ。え、てるいいさんありがとう。ペンライトかなちゃん近くと、本当ですか。あ、コメントが届きました。結構な時差から戻ってきた。ちょ、メール送ろうかな。一旦メール送って、一旦休憩、一旦コメント読んだから休憩でメール送ります。おやすみメールだけ送っちゃおう。こちらで、あ、こっち充電ないから充電しとこう。コメント追いつかないぐらい人気。え、違うよ、私がベラベラ違うことばっか話すから話が逸れて、なんか意味わかんない話ばっかしちゃうってことだよ。
わ首が痛い今日は眠いですね。何の写真送ろうかな、何の写真送ろうかな、これにしよう。ちょっとこれ顔長いからやめよう。おもなかちもおもなかになった顔変わった。これでいいや。バチバチバチ、おはようから始めよう。あ、おはようじゃない、おやすみメールか。え、テリーさんペンライトありがとう、やった、嬉しい。こんばんは、からかちいかなの配信はいろんな話で盛り上がるか楽しい。え、なんかさ、一人一方通行なってないかなって心配になるよ、く。眠くなってきちゃった。え、あと15人やばい、最高。ホラーさん、あ、ちょっと一回 X あげよう、一瞬だけ。X もあげたよ、眠たくなってきた。眠くなっちゃうんだよね、光見てると。こんばんは、あ、ブログ書いたのに提出するの忘れてた。新幹線でブログ書いたね。遅れた。よし、遅れました。今日はちょっとメール何つ送ったっけかな。 X 投稿されてる。よし、 OK、いい感じですね。ごめん、みんな無視してて、みんなのこと。ラスアイのおすすめ、モーナちゃんが好きでした。いや、リリーベに出れるからさ。そうなんですよ。テリーさんありがとう、ペンライト嬉しい。トムトムさんありがとう。カナダファッションショーのやつに伝わってるもんや。なんかね、でも私ね、結構ね、なんだろうね、ママがさ、ネットで結構バンバン買うから、それを着てる。あと、お姉ちゃんが、お姉ちゃんお洋服好きで、お姉ちゃん結構いろんなとこのブランドのお洋服があるんだけど、それのお風呂をもらってますね。いいですよ、めっちゃ。なんであのハッシュタグ使ってんのかと思った。そう、イチゴと一緒にいて、なんか普通に爽やかの話になって、インプレ、懐かしくねみたいな、インプレゾンビ懐かしくねみたいになって、で、爽やかのハンバーグトレンド入ってるよみたいになって、で、一緒にやろうよって言って、一緒に、せーので投稿した。1億人バズで。早くしないとトレンドから外れちゃうとか言ってめっちゃ急いで、自分のマネージャーさん、既読つかなかったからその時違うマネージャーさんに送って、めっちゃ急いで一言、やばいトレンドから外れちゃうとか言って2人で投稿してました。そう、いちごのやつは、それな？知らない若い子向けのアベルとかいいんじゃない？確かに、ピーチピーチや。かんちゃんお花ありがとう。アビール、アベレージ、そうって感じなんです。あざに来てくれてありがとう。ブランド品いっぱい身につけたらかなたにどうって。うわー、成長したな。いちごさん5300、かなたに 2.3。 2.3 いってんの。勝ちやん、もうやば。いやいや、おもろいね。いちごにまず久しぶりにあのあげましたね、つけたね。インプレッションつけ、それな、
だってなんか先週の木曜に送ってから結構あったかと思ってた。すごいプレゼント早いね、届くの。嬉しい、皆さんプレゼントお待ちしてます。皆さんこんばんは。りゅうちゃんありがとう。しんすいさん、やっほー、寝るの早いね。バイバイ、あずしさん配達ありがとう。配達？何配達したの？うち新聞配達した。そう、またいくつかじゃん。リペン企画あったらかなりリペン宣伝、あ、3000人いったらするから、あと15人でしますよ。バズ投稿それな、懐かしい。4人のインプレッション上位2名が次の選抜もう頑張るよみんなで。やばい、首痛い。今日の引用リポストもしておいて。嬉しい、もうみんな引用リポストよろしくね。インプレッション絶対伸ばすから、うち100万インプレッション行きたい。マジでなんかおもろい。もう昇格のために頑張ろう。また意味わかんない、もう終わったのに。やばい、昇格できるとか言って今日もずっと騒いでた。インプレッション伸びてる、最高、もうちら昇格できるじゃんとか言ってずっとふざけてた。そう、全力応援して。本当にトレンド入りするな。え、まだ消えてないの？トレンド、おもろ。今日は何時まで配信ですか？もうそろそろお会いしようかな、配信。どうしよう。みんなの都合を教えて。今日は何を食べるかっていうと、今日は、スガキヤラーメンを食べるんですよ。スガキヤラーメンって広島にないんですけど、静岡にいるときに。静岡にいるときに。え、待って、最悪！ここに学校のステッカー貼ってる。取らなきゃ、やばいやん。さっき見えてた、危な。え、待って、取れないんだけど！これさ、文化祭でもらったステッカー、それ貼ったんだよね、貼るとこなくて、普通に。そこに貼ったんだよね。え、ちょっと待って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 、危な。そう、すげ、スガキヤ帰った時にね、広島で食べれないからって、冷凍の、冷蔵の、スガキヤラーメンをね、1個2個、袋に2個入ってるやつを3個買ってきたから、それを楽しみに今日は食べるんです。それをだから楽しみにしてるんです。コーラも買ってきて、やる気満々なんですよ。嬉しいでしょ。なんでそんなとこに貼るねん。え、だって貼るとこなくてさ、でもさ、思い出に取っときたくてさ。どうしよう。いいや、取らないに、こうやって持てばいいか、バレないか。何これ、チュルチュルチュン、チャチャン、チャチャン、チャチャン、チャンチャン、生きてやいこと、チュルチュルチュン、お疲れ様です。こんばんは、新さん、肌ありがとう。思い出し、ちょっと行きましょう。お疲れ様です。昨日騒いでいけなくて悔しい。静かになったら止まったかと思った。違うよ、結構ね、急に静かになっちゃうね。そういうタイプなんですよね、結構ね。静かになっちゃうタイプ系女子。何をしようとしたんだ。え、ほら、5人増えた。インプレゾンビしたら減るかと思ったのに、インプレゾンビしたら。嬉しい、嬉しいございます。2.4 万インプレッションいった。よっしゃよっしゃよっしゃ、 2.4 万インプレッション。なんかさ、アンチあった、アンチ。愛があるなら値上げ後にも一定支えるのがファンなのではって怒られちゃった。いちごに送ったスクショして、アンチされちゃったって。うちアンチに弱い、アンチ怖い。かなちゃんにはバズって昇格してほしい。マジでおもろい、こういうコメント大好き。いいねをしたいレベル。1秒動画使ってるからかな、この伸びたの。正論それな。でもマジレス、マジレス、マジレスだよ、マジレス。
あ、7件も引用されてる。1,2,3,4,5,6、 あ、6個しか表示されないってことは1件の引用は誰かが鍵アカで引用してるってこと。最近知ったの。これなんかあれらしいよ、こうやって7件引用って書いてあって、こう表示するのを見たら、例えばこれは 1,2,3,4,5,6?6 ですね。6しかされてないから、1個はなんか鍵アカでこう引用リポストしてるらしい。だから悪口言ってるってことだよね。うちの悪口言ってるってこと。一元の編集おもろ。何一元の編集って、やばい、普通にバズってるだけ。懐かしい。やばい。めっちゃイチゴずっとしてたよね。なんかもう今すっきりしたいとかずっとしてましておもろい、勝ちておもろい。いやめっちゃおもろい、ちょっとおもろいかい、でもいいでしょ、マジでおもろい。いやめっちゃおもろい。あーおもろいな。おはよう鍵やか。そうやね、100引用で表示が3みたいなアイドルいるやん、そのグループのファン怖って思う。え、それなんだって裏でさ、なんかさ引用あの鍵アカでさ、なんか言ってるってことでしょ。この子マジ可愛くないとか、 もしかして言ってるからもしれないことじゃん。でも怖い。なんかまたインプレゾンビかよって予想1個、1個予想。鍵アカの引用リポストの内容は1個は多分あれだね、またインプレゾンビしてんのかよこのアイドルって書かれてる。怖い。穴に入ったメンバーをリポストで晒す。マジおもろい。僕は寝る。そう、X 見てきた。やった、見てくれてありがとう。面白い、それな。とっちゃおまえさん、やっほー。そう、ちょっとうちも引用リポストしよう。いちごのやつ、え、どこだっけ、どこだ。あれ、私リポストしてたらしい今。よし、オッケーオッケーらしいよ、いちごが。本当に本当におもろい、マジでおもろい、いちご本当におもろい、マジでおもろい。個人的ツボ。よいしょ。で、話。カウントダウン TV。なんかさ、その後もさ、またインプレッションゾン、インプレゾンビの話になってさ、今日音楽の日あるらしいよ。今日カウントダウン TV あるらしいよ。絶対トレンド入れようねとか言って。絶対インプレゾンビしようねとか言って。ふざけてみてもよかった。山梨県に有名ドクターあれば、いちごと一緒入ってくればいいよ。なんかあるね、なんだっけ、知ってるよ、鳴沢なんちゃうとか。え、行ったことあるよ、結構コウモリの場所とかでしょ。僕は X 見てきました。おもろい、引用でいいよ。おお、いいね、いいと思います。まるまるさん、ありがとう。マイク嬉しい。アンティ表紙がいなくなったと思ってた。それな、ゾンビを自覚してるだけ偉いでしょ。今日の懐かしい、懐かしい。今日の金曜ロードショーはなんだかだね、楽しみだねとか言って、コナン大好きだよ、コナン今見てるよ。マックでさ、新しい商品販売やったらさ、まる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 楽しみって違う商品あげるの。懐かしい。リアちゃん、新井監督の娘ですって書いて絶対忘れる。え、書いてほしい一回。あ、そう、表あるよね、なんか行ったことあるよ。行くよ、なんか遠足とかで行くかも。自分高校の遠足、中学かな、高校忘れたけど、山梨のところ行くよ。結構最高は最高最高とか。ちなみに募集されたやつって自分のやつっけ。え、違う、ダンスさんのじゃない、キッチンさんのやつが募集されちゃった。そう、でもいちごとなんか山梨じゃ、なんだっけ、みんなで富士急とか行きたいみたいな話になってね、めっちゃ行きたいんだよね、みんなで。富士急3期生行きたいって話になって、普通に富士急行きたいって感じな話。でも終わり、最初終わりにしよう。コメント到達したから、今から数学やらね、食べなきゃいけないんだから。早くミュージックビート撮ってくれないとメンバーが入ってしまう。確かに3人ぐらい撮ることになりそう、来年ぐらいには。え、今日まつげ最高じゃない。最近まつげ自分結構ね最高でね、褒められた、メイクさんにも、まつげ綺麗だねって。すごいんだね、自分で。タバカンしてるんだね、すごいねって言われ。ちょっと待って、目が痛いよ。
そう、すごいんですよ、私のまつげ。右は失敗してるけど、左はめっちゃ綺麗でしょ。まさしさん、おっぱいありがとう。減りすぎやろ。3人、やばい。それは持ったわ、全然。減らないですね、きっと。よかった、ありがとう。まさしさん、ありがとう。おっぱい、おいしめできてよかった。いちごと富士山取り合わないんで。ジョンソンで取り合うわ。インプレゾミに転できるようになれてよかった。もう最初からネタにしてるよ。まあね、今ではおもろい思い出ですね。そんなのも。まさしさん、おっぱいありがとう。いつまで、あ、プレゼント抱きしめてた。3日連続まつげ大成功。そう、静岡楽しかったですって話。まあ、また、すぐ静岡帰るかもしれないけど、文句言わないでね。広島のこと好きだし。でも静岡に帰るのは家族に会いたいからだから。別にそんな、その広島嫌いとかなんか、やる気ないとかじゃないよ。普通に、会える人に会っといた方がいいですよ。いついなくなるか知りませんからね。会える人に会っといた方がいいですよ。こういうね、卒業発表とかみたいに。会える人には会える時に会った方がいいんですよ。推しは推せる時に推した方がいいんですよ。いついなくなるか分からないからですね。なので私も会いたい人に会える時に会いたいので静岡に行ってます。なので、なんかやる気ないとか思わないでね。私は、静岡、広島じゃない、STU のお仕事を頑張るし、やる気ないとか思わないでね。自分も税込み1万1000円だったからギリだからどうかなと思ったわ。え、届いたよ？え、どれが1万1000円だった？あ、普通聞くもんじゃないんだけど。松葉じゃない。自分でこうガーって上げて、まつげの、なんだっけ、メイベリーのやつめっちゃ良くて、めっちゃ綺麗なまつげになるんですよ。松葉言ってないですよ。自分で上げた。すごいでしょ。やっぱりさん、マイクありがとう。嬉しい。メール来てよかった。かなちゃん見えて嬉しい。タイピース、ありがとう。まつげ週間、まつげ週間。不思議と全然、確かに。眼科ドライの薬。本当に欲しい。嫁が痛くなる。こんばんは。静岡帰って充電できてよかった。そう、充電できてもこうやって元気に配信できるんです。ウィンウィンなんです。不穏なこと言わないで。私、まあ。でもマジそうだと思う。自分結構さ、いろんな人が卒業するためにさ、なんか、好きだった人がさ、卒業するとかさ、そういうの見るためにさ、あ、なんか、会いに行けるときに会いに行っといた方が良かったなって思うからさ、みんなもさ、後悔しないように頑張ってね、推し活。楽しんでね。かなうも、かなうのことも、推し活楽しんでね。いつになくなるか分からないよ。私はまだいなくならないけど、とか言って、そうやって油断してさ、会いに来ないとかさ、悲しいからね。そう、定期的に静岡もあったから元気出ていそうなんですよ。洋服コスプレっぽいなってオンラインの言いかけ。え、着るよ着るよ、全然着るよ、嬉しい。スリッパ押したぞ。もういいと思う、もう後悔なんか、いいね、そのカノルの押し具合結構いいと思う。何うちなりそう、めっちゃ恥ずかしいんだけど、こんばん。リフレッシュできたやん。叶え会いたいかは明日の13時まで購入か。そう、叶えに会いたい人を後悔しないでくださいね。私がもしかしたら今回のお話し会でもいなくなっちゃうかもしれない。もうどっか行っちゃうかもしれない。もしかしたらもう海に帰るかもしれない。もしかしたらどっかに移籍しちゃうかもしれないよ。わからないよ、何があるか。もう一生会えなくなるかもしれないよ。だから、会おうね、13時。明日の13時までお話し会の受付しているので、お話し会からも、お話じゃない、間違えた。ショールームからも飛べるし、X でもリポストとかしているので、まあ一番はここからお話し会、ショールームから飛べるので、コメントの頃に、そこ見てくれればいいと思います。待ってるね。こんばんは。メイク上うまくできてる。そう、最近ちょっと結構肌がめっちゃ綺麗で嬉しいんですよ。ちょっと後で写真のけよう。値段のタグがパッケージの中に入ってるものを送ると気まずい。撮ってくれないの？かなちゃんメイク、あ、読んだわ。おー、好きで嬉しい。嬉しい。健康でいてね。テルイさんも健康でいて。一緒に健康でいいよね。まだまだ室にいるよ、私は。よろしくね。会えるときに会おうという話の流れでお話し返せんだ。なんか、せこいよね、うち。めっちゃせこいやチョコレートなんですけど。本当にそうなんですよ！待ってますよ。それはフリですね。フリですか？フリって何ですか？フリですか？答え。たので、お先にお休み。今日はさすがに答えたって何？そう、静岡なんだ。あ、私魚なんです。魚、もしかしたら海に戻らなきゃいけないかもしれない。駿河湾に帰るんですよ。そう、駿河湾の田子の浦漁港でシラスにならなきゃいけない。あ、そういえばシラス食べた昨日。静岡から帰るから、静岡っぽいもの食べようと思って、うちの食べたいもの食べようと思ってスーパーママと行って、ママがシラスいいじゃんって言って、シラス買ってくれて、で、自分サイコロステーキ食べたくて、サイコロステーキ、ママが作ってくれて、豚汁飲みたくて、ママに言ったらママが豚汁作ってくれて、もう静岡の自分の食べたいもの、ママのご飯詰め合わせを昨日食べました。
静岡に立てこもるの、立てこもらないわ。海に帰る、海から来た、そう、海出身。静岡、あ、伊豆海です。伊豆魚か、そう。かなちゃんのいいところやね。かなちゃん対お魚、そう。ピースピース。ウィの手女何それ、強じコインだったのに、体調崩して推しの自分が残る。え、それは悲しい。花の女子、そう。SZK48 に移籍。あ、それかもしれない。でもマジで、明日何があるかわからないからね。みんな。本当に、会える人は会っておいた方がいいですよって話。人魚姫でしたか。そうなんですよ。ひろちさん、ありがとう、こんばんは。私は、鶴です。セコイアチョコレートです。そう、セコイアチョコレートです。よく使っちゃう、この言葉、高校の時からも。恥ずかしい、やめよう。初見です。ヤッホー、ひろち。俺の体結構ボロボロ。え、大丈夫？大丈夫っていうか、大丈夫じゃないよね。大丈夫？え、どういうこと？ 2 回言っちゃった。トムトムさん、レブスありがとう。つくないよ。え、わかんない。私も情報ない。どうなってるのわかんない。生シラス、タゴの裏漁港食べたいな。わかりません。え、私のことが？ヒロッチ、どういうこと？食品送ればジョーがたくさん送れるんだけどな。で、ママから送られてくるやん。なんだ。桜エビじゃないの？え、だから桜エビ出身だって。バンディル、美味しいよね。こんばんは。桜エビで私前世。うっさー。シラスでした。腹衣天女って何？そう、遊戯漁港の桜エビ、そうなんですよ。なんと、タゴの裏漁港なんで、シラスなんですよ。で、チャンス好き、ほんと？ガスさん、ありがとう。今日は人種、そうなの、そんなのがあったの？オンライン鳴らすわ。話して気になる、どういうこと、どういうこと？俺たちも明日だ、そうですよ。メロッツァン、3人超えた。イェーイ！カナも最高。イデシラスです。カナちゃん解説とても、嬉しい、ありがとう、タイピエさん。これからもよろしくね。桜エビとシラス食べに来た。食べないで、私のことやめて。やだやだ。前世シラスだよ。前世シラス、自分で自分のこと食べて生まれたのがいいでかな。意味わかんない。たまにシラスの中にカニの小さいの入ってる。そう、給食でそれが入ってるのがすっごい嫌だった。白子、白子って誰？あ、飲み水みたいなやつ。ママがよくなんかお味噌汁で白子だっけ、なんか飲んでた。飲み水みたいなやつね。うち脳みそって呼んでたよ、普通に。タコの浦って吉原駅のあたりなんだね。そうだよ、行ってみ行ってみ。シラス美味しいですよ。タコの浦のシラス美味しいです。おはよう。ヤマトさん、おじさん、こんばんは。カナが魚で飼育しないでください。川に流してください。カナ美味しいですよ。あ、美味しくないですよ。ピンクのトロさん、ヤッホー。可愛いから食べてもいい。いや、ダメです。白子。渋いな。また適当なことを。脳みそみたいなやつよ、白子。白子か。あ、そうだ。なんか思った。なんか似てるなと思った。白子だ、白子ですね。白子、脳みそみたいなやつ。遺伝の前世はよし。違うよ。人魚姫だよ。白子。いでちゃんと話、かなもお話してお話が待ってるね。白子は何？白子、熱帯低気圧。何それ、わかんない。白子めっちゃなんかさ、なんかめっちゃ白子のお味噌みたい。白子は脳みそに似てるよね。そう、うち脳みそって呼んでた。しなこ、そう、しなこ。しなこ、こ、しなこ。いでちゃんいるの？私、いでかなですよ。かなが魚だったら飛び跳ね疲れてその辺に置いてた。で、捕まえられそう。最悪すぎる。白子ってなんかしてる？知らない。白子ってなんか、脳みそみたいなやつでしょ？何かは知らないけど。蝶とか？蝶っぽい形してるよね。白子は魚の蝶ですね。家のスレ見た？見たよ。何も思わなかった。全然知らないよ。白子ダンス。眠いよ。なんでわかったじゃん。寝ます、そろそろ。ラーメン食べて寝ようと思いまーす。マッスです。ビシビシ。そろそろ配信終わりにします。百日誌なんで蝶じゃないけど言わない。え、なになになに、蝶じゃないの？蝶だと思ってた、形的に。13位、吉川さん。12位、キッチンさん。11位、カンちゃん。10位、ツチリンさん。9位、まさしさん。8位、空が上にあってさん。7位、山吹さん。6位、山椒さん。5位、リさん。4位、しおりん。3位、エータルさん。2位、トムトムさん。1位は、テリーさん。テリーさん、ありがとう。プレゼントはまだここにあります。抱えています。あとで、ゆっくり見ます。ありがとうございました。黒子のバスケおもろいよ。白子のバスケ。黒子のバスケ。なんかそれなんか結構聞くんだよね。なんの映画？映画？ドラマ？映画？アニメ？なんだっけ？ゆっくりやった。ラーメン食べなくてもよくて。だって何も食べてない。あ、食べた普通に今日。お仕事でお弁当食べた。新ラーメン食べるやろ。それ、いちごね。言えないようなやつ。どういうこと、どういうこと、下ベロとか。怖い。太るなよ。痩せてる、今はね、大丈夫。ちょっとでも、顎が気になってきた。やば、痩せよう、痩せよう、痩せよう。
バイバイ、おやすみ。美味しいから俺は食べる。え、なんなんなんで、どういうやつ、どういうやつ。お疲れ、バイバイ。切りまーす。